人が剣を握るのは何かを守ろうとする時じゃ。それは己の命であったり、地位であったり、名誉であったり、愛する者、信ずること、よしあしはあれど、守るという意志に変わりはない。お前なら平和を作るためこの憎しみとどう向き合う。お前の答えを聞こう。今の一撃で私の喉を裂かなかったことをな。お前、俺の全盛期を知っているというのか。最悪の世代っていうのが強いらしいな。宝が欲しけら全員かかってこい。痛みを感じろ。痛みを考え、痛みを受け取れ、痛みを知れ。同じ痛みを知らなければ他人を本当には理解できない。そして理解をしたところで分かり合えるわけでもない。この呪われた世界に本当の平和など存在しない。最初から誰も天に立ってなどいない。君も僕も神すらだ。その耐え難い天の座の空白も終わる。これからは私が天に立つ。来るな、ルビー。なんで来たんだ。俺は弟だ。忍者とは忍び耐える者のことなんだよ。一つてめえに教えといてやる。忍びの才能で一番大切なのは持っている術の数なんかじゃねえ。大切なのは諦めねえど根性だ。今こそ。死んでも守り抜くとき。まだまだ。王とその牙の違いは何だ。答えは一つ。本能だ。生が支配するうちは肉に覆われ、死が支配すれば骨になる。我らは蛇を出した。これより我ら正体は名を鷹と改め行動する。鷹の目的はただ一つ。我々は木の葉を潰す。正義は勝つって。そりゃそうだろう。勝者だけが正義だ。そうか。私の剣を止めたことが嬉しいか。私の軌道を打ち砕いたことが嬉しいか。私の体に傷をつけたことが嬉しいか。思い上がるなよ。豚骨に、味噌に、醤油に、ラーメンばっかじゃね。
ルル、あっちにはあっち、うわー